先日の大阪ダービー内容を伴った結果を出すことができました。最近はパフォーマンスもですね、非常に安定している状況ですので、今日の試合もですね、攻守に規律を守ってですね、全員が躍動してくれることを期待しています。本日のエスコートキッドは札幌訴訟の皆さん。
はい、今シーズン何回かあったよな、これ勝てば上位争い。その山、超えれなかったよね。でも、今の君たちなら絶対超えれるから。超えた先には素晴らしい景色が待ってる。刺激的な時間が待ってるぞ。さあ、この山、みんなで超えようか。最高！始まりました。まず岩尾がゴールキーパーの西川まで戻します。そこにプレッシャーをかけた清武、うまくコントロールしましたがマテイオリッチクリア。タガート競り合いますが岩波奥のワンタッチでタガートに出ます。さあ抜けられるか、ショルツと1対1、うまくかわしてシュートまでいけるかどうか。ショルツ、最後はショルツの足が伸びました。北野が走り出していますが清武キープしてワイド山中、関根がよく戻っていました。決定したようです。 PK です。ハンドという判定です。セレッソ先制、押されていたセレッソが先制ゴールを奪いました。昨シーズンの湘南戦初めて右に決めたこの清武、今日はいつものように左に決めました。いかがですか副島さん。いや落ち着いてますよね。しっかり見ながら自分のやはり決めたところへズバッと組みましたね。はい、悔しいスイングのコーナー、いい精度でした。キム・ジンヒョンも素晴らしいセービング。いや今のプレー見応えありましたね。いや本当ね、鋭いボールですよね。西尾ワンタッチ、清武からキャプテンマークを引き継いでいます。加藤睦月、マイクマリ出す、マイクマ前を向いている、シュートだー。セレッソサポーターの目の前でニューカマーのマイクマが決めました。3試合ぶりのゴールは2対0。ですよね。相手がボールを奪いに来るところをうまく利用しましたよね。最後のフィニッシュは見事です。冷静ですね。
ここでホイッスルです。セレッソ大阪今シーズン初のリーグ戦2連勝。マイク間に笑顔です。 J1 リーグ3ゴール目を決めたマイク間。セレッソ大阪対浦和レッズの一戦は2対0、セレッソ大阪2点のリードを保ったままゲームを締めています。内容も、ね、後半素晴らしかったし、練習して最後ね、追加点まで完璧やったね。でもやっぱり前半終わってみんなの顔がすごい、戦う顔をしてたし、控えから入って折り返すぞっていう雰囲気をすごい感じたし、こういうやっぱり長いリーグでこういうゲームあるよね。絶対厳しい試合でもやっぱりこうやってみんながね、強い塊で団結で戦ったら、こうやって結果を出していくことができるかというか、このゲームを大切にして、またすぐ、すみません、みんなで戦ってもゲームで、ごめん、上位争いの景色をみんなで見ていこうんだけど、優勝争い、次かって優勝争いの景色をみんなで見ていこう。時間はね、短かったけども、勝つがね、3日間、今日で、お疲れ様でした。お疲れ様でした。ナイスゲームでした。僕もすごく刺激を受けたので、5年間受けたように頑張ります。優勝を目指して頑張ってください。頑張ってください。ありがとうございました。難しい時間帯で、まあ自分が入ったっていうのもあって、結構守備の時間っていうのは多かったんですけど、その中でもアシストだったり得点っていうのにはこだわってやっていかないといけないですし、そこで試合を決めれる選手にならないといけないなっていうのは、まあ今日の試合やったら、まあゴール前で切り返してラストパスっていうシーンはもう結構落ち着いてプレーできたんで、まあ、そこが課題やったっていうのもあって、今日はそういうシーンがあったんで、まあ、そこはすごい自信ついたかなと。結果を残せてるっていうことは、まあ手応え感じてるんですけど、結果の部分でまだまだクオリティ低いなっていうのは感じてるんで、そういうところを今後の課題としてやっていければなと思います。ソータは超えるなと思って、でその後ろにムツがいたんで、ムツなら前向いて、いいパスくれるかなと思って、シミュレーションしたら、いいパス来たんで、あとは気持ちで、パワーに打ちました。優勝争いしたいっていう気持ちはみんなあると思うんで、まあ、今後も連勝を重ねていきたいですし、まあ、サポーターの皆さんの力っていうのは本当に、届いてるんで、セレッソ全体で勝利を今後も続けていけたいなと思います。A sustainable future. Yanmar.